これで登録可能なまま無料ですということで、もう登録されました。簡単ですよね。あ、こんな形でね、カラビナを忘れていませんかというふうに、これが出るということですね。はい、こんにちは、フラッシュです。今日はね、新しいものが届いたのでご覧に入れたいと思います。何かな。はい、今日届いたのはこちらです。じゃん。これはですね、守り用メガネって言って、守り用ですね、まあ、いわゆるあの忘れ物防止タグなんですね。いろいろありますよね、エアタグとかタイルとか、あとそしてこの守り用、でも大体代表的な機種はこの3機種なんですけど、その中でもこの守り用っていうのはですね、あの非常に軽量コンパクトということで、結構人気のあるものなんですね。それぞれね、特徴があるのでここではあえて説明しませんけども、今日は守り用のご紹介したいと思います。で、守り用さんからですね、新しくこの守り用メガネというのが発売されるというか発表されたんですね。これをちょっと開けてみたいと思います。じゃあ行ってます、レッツゴー。はい、ということでちゃんと開けてみますね。これね、まあ、メガネっていうぐらいでメガネにつけるものなんだそうです。ちょっともうちょっとズームして、はい、こういうものですね。ちょっと開けてみると、これが充電器、これは充電器ですね。そして本体、これですよ、これ。本体、本当にこれ小さいですよね、これです。本体がこれ、なんとこう重さがね、 2g って言ってますけど、 1g しか出ない、 2g 歩かないかなんだろうね、多分ね。いや、 2g ですね、はい、1g、2g という、本当に軽い、これだけですよ。なのでこれだから、どこに、まあ、財布の中にポンと放り込んでおいても別に邪魔にならないですよ。小銭入れの中に入れといても邪魔にならないし、そして、これにはですね、それ以外に例えばこうメガネっていうぐらいだから、メガネのつるにね、例えばこれメガネでしょ、メガネのこういうところに取り付けるようなこともできると。なぜメガネかっていうと、まあ、メガネ忘れる人結構いるのかな。私はあまりメガネ忘れることないので、あまり必要を感じたことはないですけども、まあ、これは例えばメガネっていうことですよね、まあ、あの付属のこのゴムの取り付け、これをね使って、メガネのこういうところに取り付けたりするのかな。はい、メガネにこんな風にね取り付けたりするということ、あのこれはメガネって言ってるだけで、別にメガネである必要はないですよ。まあここについてますけどね、まあほとんどわからないですね。まあそれは内側に持ってきたらほとんど外から見えない、まあ自分に気になりますけどね、はい、ということで、まあ、メガネに取り付けたりとかいうことで、まあこれはそれぐらい小さいよという意味合いですね。メガネに取り付けるのもいいし、メガネ以外のものに取り付けることも考えられますよね。例えばそのなくしちゃ困るもの、キーホルダーとか財布の中に入れておいたりとか、まあメガネ以外にもですね、例えばこんな感じでレスカンとかカラビナとかね、そういったものにこうこんな風につけてみるとか、これで何につけてもいいじゃないですか、はい、こんな形にして、まあ、何かこうキーホルダーにつけておくとかいう形でもいいですよね、はい、これで例えば物がなくなってもこれを見つけてくれるということですね。でこれはですね、ちょっとあの私も理解が浅かったんですけども、よくよく調べてみるとですね、これってあの GPS で検知しているわけではなくて、スマートフォンと Bluetooth でつながってるんですね。で Bluetooth でつながってて、もし、Bluetooth の圏外に行くとお知らせが来る、忘れ物してないですかみたいな形でお知らせが来るようになってます。でもしなくしちゃったとしても、これと離れた地点までのその地図をね教えてくれるんですよ。どこのあたりで落としたよとか、どこのあたりで置き忘れたよということが自分で分かるようになるので、慌てて取りに戻ることもできるということをですね、そういう意味合いで、まあ、落とし物忘れ物をこう激減させることができるということですね。何よりね、これ一番いいのはエアタグと違ってですね、あの忘れた時にスマホの方に忘れ物してませんかというふうに、守りを忘れてませんかっていうふうに聞いてくるようになってるんですね。それで、ああ忘れたと思って鍵を慌てて取りに行くみたいなことがねできるようになるわけですね。その辺が若干そのエアタグなんかとの仕組みがの違いです。じゃあ早速セッティングをしてみたいと思います。ちょっと本体の説明をね、これがですね、あの充電器になってます。充電器は、はい、充電器はねこんな感じになってます。これが今点滅してますよね。チカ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 してますよね。ここに、これをセットすると、こうかな。
充電が始まるとここが 赤ランプがつくようになって、それで、じゃあ実際にそのスマートフォンにどうやって登録するかっていうのもね、ちょっと簡単にやってみます。まず最初にですね、こんな形でマモリオというアプリをねダウンロードしてやります。そして、ここにマモリオっていうのがありますね。でマモリオを登録すると、マモリオを登録する、そしたらこれをねこの上に置くんですって。こんな形でこれで登録可能なまま無料ですということで、もう登録されました。簡単ですよね。はい、これで登録されたので、例えば、まあ鍵とかなんか名前を付けておいてもいいですよね。カラビナ OK で、置き忘れ通知っていうのをやっておくと、置き忘れるとお知らせが来るということですね。はい、こんな形です。以上、これでもうすでにこのカラビナっていうのが登録されてますよね。今ここにあるということが分かっているということですね。これとこれは Bluetooth でつながっているということです。で、これが40メートルぐらいかな、離れるとお知らせが来るようになっているそうです。それでは、ね、置き忘れ通知をちょっとやってみます。今は電波状態がややある状態、ここからちょっと離れてみますね。これで今僕外へ出ますんでね、次は移動してみましょう。 OK、はい、20メートル離れました。で20秒間離れると、あ、こんな形でね、カラビナを忘れていませんかというふうに、これが出るということですね。はい、そして今日どれぐらい移動したかも分かるですよね。今日鍵を持って移動した距離はこれぐらいありましたということですね。はい、で今日の一箇所カバンを置き忘れたことがあったんだけど、あの友人の事務所だったんですけど、そこに置いてることもちゃんとマークが出てましたね。だから、あ、どこに置いてきたっていうことも分かるし、どこで落っことしたかっていうことも分かるわけですよね。なんでその場所でそのこのマーク、このマークだけがポツンと残ってるっていうことになるわけです。今日の行動をこう振り返ればですね、あ、ここでなくしたんだなっていうことが分かるということですね。はい、まあ、もしなくしてしまった場合のことですね。まあ、非常に仕組み自体がね、ちょっと私には難しすぎてわからないんだけど、まあ、Bluetooth をうまく使って、忘れ物を防止してくれるということのようですね。まあ、うっかり物の方にはぴったりのものなんじゃないでしょうか。お値段もね、6000円ぐらい、6500円だかなぐらいで今、クラウドファンディングでね手に入るということですから、まあ、この機会にねこういう忘れ物多い人、今まであのエアタグとかだと、まあまあ大きかったですよね。500円玉ぐらいあったりとか、大きなものだったんですけど、非常に小さいし軽いし、多分これね忘れちゃうんじゃないかな、どこに入れてるかぐらいね、そんな感じぐらい小さいもので、まあ、ちょっとそれ逆にこれを本当にうっかり忘れないように、なくさないように気をつけないといけないかなと思うぐらいですね。はい、ということで今日はですね、マモリオメガネという商品がね新しくリリースされるのでご紹介させていただきました。まあ、個人的に今までこの忘れ物タグというのはあまり必要なかったなというふうに思うんですけど、やっぱりね最近ちょいちょいね、いつも同じものがなくなる、なくなるっていうかね、見失うんですね。でどっか何かの物の下に置いちゃったとか、その何か上に服を乗せちゃったとか、そんなことやるとどこに行ったかわからなくなりますよね。そういうことが意外とその家の中で忘れるものがあったりとか、車の中に置き忘れたりとかいうようなことがあるので、まあ、そのあたりのね探す無駄な時間をなくすためにもね、こういうものをうまく使えればなというふうに思いました。はい、ということで、まあ、参考になれば幸いです。最後までご視聴いただきましてありがとうございます。このチャンネルでは、まあ、我々が気になるようなこういったガジェットとか、アウトドアキャンピング用品とかバイクとか、そのようなものを、ね、ご紹介してますので、よろしければチャンネル登録とベルボタンをお願いします。もしね皆さんこういうタグお使いでこれがおすすめだよなんていうのがありましたら、ぜひご紹介してください。ではまた次の動画でお会いしましょう。イオさん、さよなら。いやー、最近ね、年とは言いたくないけど、やっぱりねこう何かを探す時間の無駄なが多いんだよね。なんか無駄な時間が多いなっていうふうに思うので、こういうもので少しでも無駄な時間をなくせればなっていうふうに思いますね。さよなら。